動画をご視聴いただきありがとうございます。高瀬俊介です。今回のテーマはあの人が今熟考中のあなた様への決断とはというテーマで、お相手の方は今あなた様に対してどんなね決断を下すことを熟考しているのか、こちらを見ていきたいと思います。はい、今回もサンタクリーディングでやっていこうと思いますが、まずはこちらのティーン社の音色で始まりの合図としていきます。ティーン社の音色にはこの場を清める効果に加え気持ちを落ち着ける効果もあると言われていますので、ぜひですね皆様もお聞きいただければというふうに思います。はい、ではですね本日もリーディング始めてまいります。よろしくお願いいたします。はい、ではですね早速リーディングに入ってまいります。選択肢ですね、左から ABC とさせていただいておりますが、それぞれのカードについてお伝えしていくと、まず A のカードです。 A はこちらのジャストブリーズっていうカードで、息を合わせるというカードです。カードが持つメッセージについては選択肢の動画の中でお届けしていきます。はい、こちらが A になります。続きまして B のカードですが、 B はこちらのですね Nurture というカードで、育む、育てるという意味のカードです。こちらが B になります。最後 C のカードですが、 C はこちらの Win or Lose というカードで、決着をつけるというカードになります。こちらが C になります。何か気になるものをお選びいただければと思います。はい、それではカードをお選びいただく時間10秒ほど取りたいと思いますので、直感でカードをお選びください。それではどうぞ。はい、カードをお選びいただきましたでしょうか。それでは各動画のタイムテーブルについては、この動画の下の概要欄に詳細を記しておりますので、そちらをご確認いただけますと幸いです。はい、それでは本日もよろしくお願いいたします。はい、それではですね、まずはじめにこちらのジャストブリーズというカード、もしくは A をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回のテーマですが、あの人が熟考中のあなた様への決断とはというテーマで、お相手の方はどんなことをね決断することを今考えていらっしゃるのか見ていきたいと思います。はい、それに際しまして、まずはですね、お相手の方とあなた様の今の現状の関係ということと、お相手の方が熟考中のあなた様へのですね、決断がどういったものなのか、そしてですね、お相手の方はあなた様との関係でどんな変化を迎えたいのかっていうところも見ていきながら、今後ですね、お二人の関係が実際に変化していくのかどうかっていうことですね、こちらも見ていきたいと思います。はい、ではですね、まずはじめに、お二人の現状の関係というところと、お相手の方がですね今熟考中のあなた様への決断、そしてお相手の方はあなた様との関係でどんな変化を迎えたいのか、こちらを見ていきましょう。
はい、ではですね、見ていきましょう。上のカードからですが、こちらがお相手の方ですね。あなた様の現状の関係っていうのを表すカード。そしてお相手の方が今熟考中のあなた様へのですね、決断がどういったものか。そしてお相手の方はあなた様との関係でどんな変化を迎えたいと思っていらっしゃるかっていうカードになります。では見ていきましょう。ですね、熟考中の決断っていうところに、なんか争いを表すカードが2枚出ているんですね。しかも、まあ、争いの中でも結構厄介な争いの方で、例えば、なんかこう、もう、この争いどうやって解決すんねんみたいな、ちょっとこう、こじれてしまったり、厄介な方向に進んでしまっている、その、対立みたいなことを表すカードが2枚出ているんですね。ね、一方で、このビューティーっていうのは、まあ、美しいっていうね、まあ、美を表しているんですが、まあ、このね、対立が起こっている状況を、どうやったらこのビューティー、まあ、美しいというか、まあ、綺麗にね、していくことができるのか、みたいなところを考えていらっしゃるので、なんかね、この二人の間でね、起こっている対立を収めたいっていうところはあるのかなと思います。うん、ただ、まあ、いろんな要因でね、その、なかなかその、まだ、仲直りとか、和解とか、そういったものがちょっとこう、できなくてね、今、ずるずる続いているのかなと思うんだけれども、なんかそれをね、クリーンな状態にしたいっていう風なところはあるようですし、努力の結実っていうのも出ていますから、せっかくね、これまで、まあ、二人のね、関係を続けてきたんだから、それをなんかこうね、実るところまで、やっぱり育てていきたいっていうところも、迎えたい変化としてはあるようですが、ちょっとね、このあたり見ていきましょう。はい。ではですね、見ていくんですが、なんかね、お二人の現状の関係っていうところを見たときに、なんかね、すごく勝ち負けみたいなところが、今重要視されているというか、なんか勝ち負けにこだわっているみたいな、なんか関係、になっちゃってるんじゃないかなと思うんですね。というのはどういうことかっていうと、まずここのカードから見ていくんですけれども、ワンドの6っていうカードが出ていて、このカードっていうのが正位置になりますと、まず意味からお伝えしていきますけれども、目標を成し遂げるっていうことであったり、勝利や成功をつかむっていうことであったり、進歩を遂げる、利益を上げるっていうことの他に、ライバルに勝つっていう意味があるんですね。まあそれが先ほどの、まあ勝利や成功をつかむっていうところの勝利に、まあ当てはまってはくるんですが、なんかね、二人っていうのは別にライバルになるような関係性じゃないはずなのに、なんか、いつしかライバルになって、こっちの方がすごいぞとか、こっちの方が上回ってるぞみたいなね。なんかいつしかそういう関係性になっているんじゃないかなと。で、これはね、お互いが相手のことをライバル視しているというか、片方の方が極端にもう片方の方を、すごくなんか勝手にライバル視して、なんかこう、もう、勝とうとしていたり、逆にこう、足を引っ張ってね、引きずり下ろして、ね、こう、なんのかな。正攻法では勝てないから、片方の方の足をね、こう、ぐーっと引っ張ってというか、こう、引き下ろしてですね、なんとか上回ろうとしているみたいな、なんかそういうね、なんかライバルに勝つみたいな、なんていうかな、風潮じゃないけれども、なんか空気感みたいなのが流れていて、おそらく、お相手の方がね、なんかあなた様をライバル視して、で、あなた様に勝つことが、テーマなんだ、みたいな。なんかそういう風に今なっちゃってるんじゃないかなと。だからあなた様としては勝手にね、なんかお相手の方がライバル視され、別に勝ちをね、勝ち誇ったり、自慢してるわけじゃないのに、なんかこう、勝手にライバル視されたり、嫉妬心をね、燃やされたり、なんかこう、足を引っ張ることをされて、なんか引きずり下ろそうとして、なんかこう、迷惑行為を受けたり、みたいなね。なんか、やたらとあなた様に勝とうとしていらっしゃるんじゃないかなと思うんですね。
で、なんかあなた様に勝つことが今何よりも大事みたいなことになっていて、肝心のね、このカード、カップのナイトっていうカードが逆位置なんですが、このカードっていうのが、あですね、もともと正位置の時には、これ愛に関するアクションを起こすっていうカードで、まあ、例えば愛を深めたり、愛を進めるためのアクションっていうことで、まあ告白とかプロポーズっていうことを表したり、まあ気持ちを伝えるっていうことを表したり、情熱的、ロマンチックな行動をするっていう意味のカードなんですが、うん、逆位置になるとですね、全くそういった行動がね、起こさなくなった。うん。なんかあなた様のことをライバルとして見るようになってから、なんかこう、愛を深めるような行動。以前はもしかしたらその愛が伝わるような、ね、まあ愛情表現だとか、なんかそれらしき、まあ行動ですね。まあスキンシップとかもそういったのがあったのかもしれないし、デートでもなんかそういうね、ロマンチックな雰囲気とかをね、作ってくれていたのが、もう全くなんかそれをしてくれなくなり、なんかもうあなた様に勝つんだっていう、ことばっかりにシフトしだした。みたいなね。だからあなた様としては、なんじゃこの今の関係みたいな。うん。別に、こっちは、ね、そのお相手の方と戦う気ないのに、みたいな。でもなんかこう、いつもね、なんかこう、戦いを吹っかけられたり、喧嘩を吹っかけられたり、なんか挑発的だったり、なんかこう、こけおろそうとしてきたりとか、なんかそういうことばっかりをちょっとね、受けていて、肝心の愛に関するね、あの、行動をちょっと受けられなくなってしまって、ているんじゃないかなと思うんですね。うん、だからこそまあこのミラクルっていうのは出たのかなと思うんですが、まあ奇跡っていうカードですね。うん、まあなんかランプをこすってね、ランプの魔人を出そうとしている人いますけれども、まあ expect the wonders to emerge っていうことで、まあ素晴らしい展開がね出現することをまあ期待しているということで、なんかね、あなた様がどう働きかけても、なんかお相手の方がもうあなた様に勝つ、あなた様に勝つみたいなことから。ことがなんかこう頭から離れないから、もうなんかこう神様どうかこうお相手の方を元に戻してみたいなね、うん、なんかそういうことをもう祈るしかないみたいな、状況に今なっちゃってるんじゃないかなと思うんですね。で、そう、なんかやたらとあなた様に勝つみたいなことをしてきて、まあ最初ははいはいみたいな感じでね、あなた様もお相手の方はなんか例えば挑発とか、なんかこうね、まあちょくちょくやってくるなんか嫌がらせとかにも、なんか耐えね、まあ耐えたり、まあ受け流すことできてたのかなと思うんだけれども、なんかもうあなた様の中でも、なんなんこの人みたいな感覚っていうのも出てきたりして、まあついにね、その我慢の限界を迎えての、ここの争いだったんじゃないかなと思うんですね。こちらのカード、ワンドのページ、ワンドの5ですね。っていうカードが逆位置で、このカードが正位置の時っていうのは、なんか人同士がこれ揉めているようなね、姿があるということから、対人関係、まあ人と人との関係におけるトラブルとか衝突とか揉め事、喧嘩、争いみたいなところを表すんですね。で、これが逆位置になると、うまくその対立が収まったかっていうとそうじゃなくて、より悪化する。事態が悪化して、精神的に疲労困憊するというカードで、その人同士の争いがもっともっと悪化して、もう精神的にもどっと疲れてしまうような状況っていうのを表すんですね。だから、なんかその、お相手の方が、まあ、ふっかけてきて、なんかこう、対人関係のトラブルに、なんでしょうかね、もう、精神が疲れるぐらいの状態だったから、まあ、我慢の限界でね、あの様も、なんかもう、堪忍袋の尾が切れたというかね、もうちょっと我慢の限界が来て、ブワッとね、なんでそんなことすんのみたいな、別に。ね、ライバルとして、こっちは見てないのに、みたいな感じでね。あの様も多分不満とか鬱憤があっただろうから、それをこうね、晴らした時に、結構大きな、バーンっていうね、もう二人の間でのこう、なんていうかな、こうビッグバンレベルの、ですね、なんかこう喧嘩とか、言い争いとか、ちょっとこうぶつかり合いみたいなところがあったんじゃないかなと。で、もう一つ、もうそうで、このカードですね。カップの2っていうカードは逆位置で、このカードももともと正位置は、なんかこう、お互いのね、持っているコップの、まあなんか飲み物をね、飲ませ合っているっていうことから、これも愛が深まるっていうことであったり、円満な関係とか、協力的なパートナーとかですね。あとはコミュニケーションとか、意思疎通が図れているっていうカードになるんですが、逆位置になると、意思疎通を図ら、
測れないようになっているとかですね、まあ、ちょっと信頼関係がギクシャクしているとか、すれ違いっていうことであったり、まあ、気まずい関係っていうことを表すカードで、まあ、ちょっとこう激しめのね、対立っていうのが起こってしまったがゆえに、今ちょっとこう気まずい関係になっちゃってるっていうことであったり、意思疎通が図れないということで、なんかこうあなた様がね、こう本来おかしいんだけれども、あなた、あの理不尽だと思うんだけど、あなた様がね、なんかこうちょっとこう我慢できなくて、なんかこうまあブチ切れた時にお相手の方がなんかへそを曲げて、もうあなた様との意思疎通を図ってくれなくなるみたいな、例えば音信不通になるとか、連絡先ブロックするとかね、まあ明らかにこれ理不尽なんだけども、あなた様からするとね、うん、なんかそういった状態で、なんかこうお相手の方がよりね、その二人の間で起こった問題をこじれさせているみたいな、なんかそういう状況だと思うんですが、そこからね、このカードなんですが、ビューティーっていうカードですね。美っていうカード、美しさっていうことを表すカードなんですが、うん、まあ美しくなるためのね、決断ということで、まあ整形しようと思っているのかとか、そうじゃなくて、この今二人の関係に、まあ結構激しめのね、対立が起こった状態というのは、全然やっぱりこうクリーンな状態ではないと思うんですね、人間関係的に。うん、まあどちらかというと、ちょっとこう水の水質で言うならば、ちょっと濁っているような状況だと思うんですね。うん、だからそれをもう一回美しいものにしていくっていうのは、うん、なんか余計なこのライバル心とかとかも捨てたりね、二人の間でこう起こった対立による、なんかこうね、こうモヤモヤした気持ちとかをこうスッキリさせたりとか、まあそれこそわだかまりを解消したりとかしてね、また元の美しい関係に戻したいっていうね、うん、だからこれを考えられるようになってきたってことは、以前に比べてまだちょっとね、冷静さを取り戻してきたんだと思います。ただまだ完全に冷静になれているかっていうと、ちょっとまだそうではないようなカードも出ているので、うん、ただ以前に比べて、このライバル心にね、燃えてた時に比べては、だいぶ冷静さを取り戻してきたから、二人の関係をまたね、この美しい状態にしていきたいなっていう気持ちが今出てきていて、じゃあそうするためにはどうしたらいいんだろうか、どんな行動をするべきか、どういった、まあ、改めた行動をあなた様にしていくべきか、みたいなことを今考えていらっしゃるから、また美しい状態にしていくっていう決断をしようとしていらっしゃるようですね。うん。で、どうしていきたいのかっていうことに関しても、冷静さがね、取り戻せてきたから、ここをね、どんな変化を迎えたいのかっていうところは、これを考えられるようになってきたんだと思うんですが、ベアリングフルートっていうのは、これ努力の結実っていうカードになります。今まで努力をしてきたことを実を結ばせて、例えば最終形態をね、ゴールを迎えるとか、まあ、成果を受け取るとか、成功に達するとかね、そういったことを表すカードなので、せっかくね、あなた様とはこれまで関係を築いてきたんだから、まあ、ゴールっていうのはね、人それぞれ違うとは思うんだけども、最後までね、うん、こう、二人の関係をやり通していきたいとか、ね、一緒に二人でこう成功を迎えたいとか、幸せを手にしたいとかね、そういったまあ変化ですね、今まで二人が頑張ってきた努力を実らせたいっていう変化を迎えたい気持ちっていうのが、まあ冷静さを取り戻してきたから思えるようになってきた。ただライバル心に燃えてた時っていうのは、ここを目指すというよりか、なんか違った方向、あなた様に勝つっていうことが最大の目標になってしまっていたから、本来の目標っていうのを見失っていらっしゃったと思います。じゃあそうなってしまっていた理由というのは、おそらくここだと思います。うん、ペンタクルの2っていうカードは逆位置で、これが正位置の時には、なんかこうね、コインのようなものをこうね、こうポイポイポイってなんかこうお手玉のようにしながらですね、扱って片足でね、こう立つことができているということで、こう非常に安定しているっていう状態を表していたり、安定しているからこそね、自分の持っているものをうまくコントロールできるっていうことから、まあコントロールするっていうカードでもあったり、まあ自己管理がうまくいっているっていうことを表すカードでもあるんですが、ペンタクルっていうのはお金のようなマークということから、金銭面とか経済面、お仕事、キャリア、まあ場合によっては学業面、勉強の方ですね、っていうのを表したりもするんですが、うん、これが正位置だったらば、そういった経済面的なところがすごく安定しているということなんですが、逆位置になるとそれが不安定、もうね、両足でも立っているのがこうギリギリな状態ですね、うん、を表すカードなので、何かお相手の方のまあキャリアとか経済面になんかこう不安定なね、状況をもたらす出来事が起こったがゆえに、お相手の方ちょっとおかしくなっちゃったんですね。うん、今まであったなんかこう自分の立場とか確立していたものが揺らいでしまったから、そこによるなんか焦りとか不安で
なんかこうだんだん視野が狭くなっていったり、ちょっとこうねおかしくなっていって、なんかこうあなた様とつながっている時にあなた様にまず勝たなきゃみたいなね、うん、あなた様に勝たないとなんかこうね、なんか不甲斐ないと思われてしまうみたいなね、不安な心がそういう風な発想を生んでしまって、なんかライバル心に燃えてしまうようになっちゃったんですね。あなた様に勝とう勝とう勝とうみたいなね、うん、だから経済面の不安定がちょっと様子のおかしい状況を作ったっていうところだと思うから、うん、なんかあなた様がもうなんか鼻からムカついていてね、あなた様にはこうあなた様に打ち勝ってなんかどうだみたいな感じをしたかったわけではないんだと思います、本来はね。うん、でここですが、ペンタクルの6っていうカードで、このカードはなんかこう困っている人にね、自分のまあ持っているものを分け与えているっていうことで、まあ本来お相手の方はね、例えばあなた様が困っていたり悲しんでいたりしたら、なんかこう優しく寄り添ってくれたり、サポートしてくれたり、助けてくれていたっていうのがあったと思うんですね。だから美しい関係、お相手の方がまた復帰したい美しい関係っていうのは、自分にまた余裕ができて、あなた様をこう助けてあげられるような関係に、まあ復帰とか再現していくような、まあ変化を迎えたいわけですね。うん、だから自分がいかにちょっとこう愚かなことをしていたかっていうことを、まあ気づけるくらいの冷静さはね、ちょっとこう取り戻すことはできてきたのかなと思いますが、では今後ね、お二人の関係においてはどんなね変化が起こるのかっていうのをちょっと見ていきたいと思います。では見ていきましょう。今後ね、お二人の関係に変化は起こるのかどうか。うん、なるほど。うん。そうですね。まあお相手の方がね、まあ本来の姿さえ取り戻せばね、また関係は良い状態に、まあ戻っていくっていうような感じですかね。うん、というのが出ているので、うん。ちょっと見ていきたいと思いますが、うん、まずですね、まあ、あなた様に向けたメッセージからちょっとお伝えしていきます。Relax, everything is okay ということで、まあ、リラックス、すべてはうまくいくということで、Don't worry, it's all going to be fine ということで、心配するのはすべてはね、うまくなっていくからっていうことを伝えてくれているんですが、まあ、リラックスするっていうのがね、今のあなた様にとって一番難しい行動なのかもしれないですけれども、まあ、ちょっとね、リラックスして、まあ、お相手の方がね、今はちょっとこう、通常のね、正常な状態ではないっていうことだから、その正常ではないお相手の方に振り回されないようにね、あなた様はもうね、まあ動かざること山のごとしではないんですけれども、まあどしっとね、うん、ちょっとこう構えてリラックスしながらね、まあお相手の方に振り回されないようにリラックスしながら過ごしていて、まあ早く正常に戻らんかねっていうような形でね、ちょっと余裕を持ってお相手の方がね、本来の姿を取り戻されるのを今待ってあげた方がいいよと。ここで正常ではないお相手の方に合わせて、例えばあなた様が自分を犠牲にしすぎたりね、お相手の方に合わせすぎたりして、このね、正常な時のお相手の方に合わせるのは全然いいんですよ。それは愛につながっていくと思うから。でも正常じゃない時のお相手の方にね、あなた様がこうね合わせようとすると、あなた様もなんかこうね渦巻きの中にこう飲み込まれてしまうかのごとく、うん、ね、あなた様もなんかこう余計に体力が消耗したり、精神力が削られたりね、なんかこうすごくドッと疲れるみたいなことがあるから、まああなた様はね、ちょっと正常じゃないお相手の方がまた普通に戻るのをこうどしっとね、リラックスしながらちょっとこうね、うん、こうな眺めているっていう、傍観者になるっていうのとちょっと違うんだけれども、ちょっと様子をね待っていてあげた方がいいと、うん、いうのが出ていて、そこからね、このライトっていうのが出ているんですけれども、これ光っていうカードですね。
うん、光、まあ、太陽をね掴もうとしている、光の象徴である太陽っていうのを掴もうとしているんですけども、まあこれは輝かしい何かを得るっていうことですね。輝かしい成果とか、輝かしい実績とか、輝かしい栄誉とかね、まあそういったものを得ていくっていうことなんですが、うん、それをねお相手の方が掴んだらね、正常じゃないお相手の方はまた元の姿に戻るわけですね。だからまあなんて言うんでしょうかね、まあ美女と野獣の野獣がこの王子様に戻るみたいな感じですね。うん、そういった形で成果をつかんだら正常な状態に戻って、その時にここですね、大天使アリエルっていうのが出ていますが、このカードっていうのは親密さ、創造性っていうことで、うん、二人の関係がまた親密な状態ですね。まあ創造性っていうのは作り出すっていうことですから、親密な関係が作り出されていくようになる。うん、だからあなた様がそのお相手の方になんかこう合わせて動かなくても、また成果をね取るまであなた様はこう じっくりとねリラックスしながらこう待ってね、見守ってあげれば、成果をつかんだら正常な姿になって親密なね関係が作り出されていくっていうことだから、まあちょっと成果をつかまれるまではこう振り回されないような距離感とか接し方であなた様はどしっと過ごしていくっていうことですね。うん、それがすごく大事だよっていうのが出ていましたので、参考にしていただけますと幸いです。はい、最後選択肢のカードも見ていきましょう。 C をお選びいただいた方はこちらで、ジャストブリーズっていうカードです。息を合わせるっていうカードで、まあ2人が手を合わせてね一致しているような姿がありますけれども、これも先ほどもお伝えした通り、正常なお相手の方と息を合わせるようにしてください。あなた様ね、本来の例えば理性を取り戻していたり、冷静な時のお相手の方と息を合わせていけば、二人でね、こう固い絆とか愛が結ばれていくようになると。ただ、通常じゃないお相手の方と息を合わせようとしても、なかなかね、手の位置をこう、みたいな感じでね、こうなんかずらしてきたりするので、うん、全然こう息をまず合わせてくれようともしないから、それであなた様がね、必死に息を合わせようとして疲れるだけだから、先ほどもお伝えした通り、まあ、理性を取り戻していたり、ね、冷静な時のお相手の方とね、息を合わせていくようにすれば、二人の関係も発展していくようになるから、息を合わせる時の、まあ、タイミングをね、まあ、見極めていくっていうことが大事だっていうのが出ていますので、参考にしていただければなと思います。はい。ということで、リーディングは以上となるんですが、最後こちらについてお話ししていきます。今回もいただいたご質問についてお答えしていくんですが、今回いただいたご質問は、デート代はおごってくれるのに、それ以上を手を出してこない心理はっていうことでご質問いただきました。ご質問ありがとうございます。はい。まあ、これはですね、まあ、デートというのもね、何度か、一度限りではなくてね、何度かこうして、いらっしゃる中で、まあ、すべてね、こう、デート代をおごってくれるのにっていうことなようなんですが、まあ、これはもしかするとね、まあ、その方にとってはまだね、それ以上の関係になるっていうことの、まあ、心の準備ができてなかったり、今のね、まあ、デートをする、まあ、その関係性っていうのがね、ちょっと定義は難しいのかもしれないけれども、今の関係性が、まあ、心地いいっていうところがあるから、まあ、ちょっとそれを崩さないために手を出すっていうことは、まあ、しないようにしていらっしゃるのかなと思うので、うん、まあ、今の関係性に居心地の良さとかね、まあ、崩したくないっていうところがあっての、まあ、行動かなとは思いますので、うん。なのでね、まあ、なんかこう先に進んでいきたいなっていう気持ちになった時には、もしかしたらね、まあ、手を出すっていう言い方ちょっと良くないんだけれども、うん、何かこうアクションを起こしてこられる可能性もあると思うので、まあ、十分にね、今の関係性をこっち側もね、うん、全力で楽しんでいくみたいなことをすれば、先に進んでみたいなっていう興味をね、沸かせることもできると思いますから、まあ、ちょっとそこを意識してみるのがいいと思います。はい。ということで、A をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画少しでもお役に立てれば幸いです。はい。また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっておりましたが、何かね、特定の方とのお悩みであったり、あとはですね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて現在個人鑑定も行っているので、興味のある方は動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい。その他各種 SNS もやっておりまして、インスタ、TikTok、X ですね。こちらも概要欄に詳細記しておりますが、よかったらチェックしていただいて、フォローもしていただけると嬉しいです。はい。それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、それではですね、次にこちらの Nurture というカードですね、もしくは B をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。
今回のテーマですが、あの人が今実行中のあなた様への決断とはというテーマで、お相手の方はあなた様に対してどんな決断をすることをね、今実行していらっしゃるのかっていうのを見ていきます。はい。それに際しまして、まずはですね、お相手の方とあなた様の現状の関係性というところと、お相手の方が今実行中のあなた様への決断がどういったものなのか、そしてお相手の方はあなた様との関係でどんな変化を迎えたいと思っていらっしゃるのかっていうことと、実際にね、今後お二人の関係に何か変化は起こるのかっていうのを見ていきます。はい、ではですね、まずはじめにお相手の方の現状の関係性、お相手の方ですね、が今実行中の決断がどういったものなのか、そしてどんな変化をね、あなた様との関係で迎えたいと思っていらっしゃるかっていうことですね。こちらを見ていきます。はい、ではですね、見ていきましょう。上のカードからですが、こちらがお相手の方とですね、あなた様の現状の関係を表すカード。お相手の方が今実行中のあなた様への決断がどういったものか、そして、ですね、こちらが今ね、お相手の方、あなた様との関係どんな変化を迎えたいと思っていらっしゃるかっていうカードです。では見ていきましょう。はい。はい。ではですね、見ていくんですが、今お相手の方が実行中の決断っていうのが、あなた様との人生を取るか、自分自身の成長の人生を取るか。っていうことですね。まあそれをどっちにしようかなっていうことを今すごく悩んでいて、決断にこう苦しんでいらっしゃるっていうところがあるようです。うん、あなた様への思いっていうのが中途半端だから選べないっていうよりかは、お相手の方にとって今まで何かこう自分自身のね、こう頑張ってきたことを例えば最後まで実らせていきたいとか、自分の得てきたことを守りたいっていうね、なんかこうね、自分のこの獲得したものをね、こうなんか石のお城みたいなか、まあお家みたいなので、もう守ろうとしている姿がありますけれども、まあだから自分の成長というよりかは、まあ今後の、そうですね、将来の可能性を残すためのなんか自分の得たものを守るか、あなた様との道に進むかっていう、このね、どっちにしようかなっていうところをすごくね、迷っていらっしゃっていて、どの進路にするかっていう決断をすごく考えていらっしゃる。で、現状の関係というところを見たときに、今ね、お相手の方があなた様に対して白か黒かっていうのをね、はっきり伝えてくれていないと思うんですね。すごくこう濁しているというか、黒、
黒でも白でもない、なんていうんでしょうかね、こうグレーな状態、うん、を突きつけていらっしゃるから、うん、もうあなた様としてはもう自分でね、お相手の方に白黒をつけてもらえるかはもう自分でね、道を選んでいかなくちゃいけないんじゃないかみたいなことを考えてしまっている状況だと思うので、うん、そうですね、ちょっとこのあたり見ていきたいと思います。はい、ではですね、まずは上のカードからで、お相手の方とあなた様の現状の関係っていうところでは、まずここが出たんですね。死神というカードが逆位置です。死神というのは何かを終わらせに来る存在ということで、うん、何かを終わらせるっていうことであったり、まあ、あとは断ち切るっていうことも表しますし、まあ、あとは白黒をはっきりさせるっていうね、白黒をつけるっていうことを表すカードでもあります。で、これが逆位置になりますと、何かをね、きっぱりと終わらすっていうことができなかったり、グレーゾーンに陥っているっていうことを表すカードになるので、うん、ですから今お相手の方がね、あなた様に対してもう白か黒かっていうことをちゃんとこう見せてくれなくて、ずっとなんかちょっとこうグレーな状態、うん、にしているままなんじゃないかなと思うんですね。うん、これを、まあ、白なら白、黒なら黒っていうことを、まあね、あなた様に対してはっきりと見せてくれればね、もちろん黒だった時はあのすごく悲しいけれども、まあそれはそれでね、なんかこう自分の中でもまあ踏ん切りがつくというかね、あなた様としても気持ちの切り替えっていうのがしやすくなると思うし、まあ白なら白でね、やっぱそれは嬉しいことだし、じゃあ次にこうしていこうかっていう話し合いができるから、とにかくどっちかをね出してほしいのに、うん、なんかそれをねあの出してくれないっていう状態の中でね、うん、どっちなんだどっちなんだみたいな感じでね、うん、なんか白黒をつけてくれるの待ってるのかもしれないけど、なかなかお相手の方が出してくれていない、そんな状況だと思うし、うん、もう一つですね、このワンドの2っていうカードもこれ逆位置で、このカードっていうのが正位置の時には目標を設定するということで、もう目標をね明確に立てて、それを達成するためにね、必要なことをこう取り組んでいく、だから目標に向けて着実に近づいていくっていうカードなんですが、お相手の方がまあ白か黒かっていうのをつけてくれないから、あなた様も次なる目標が立てられないままになっているっていうような状況なんじゃないかなとね。まあ例えば黒だったら黒で新しい恋を探しに行くとかね、なんかそういう目標が立てられるだろうし、白なら白で、じゃあお相手の方とこうしていくために、じゃあこれが今必要だからこれをやっていくべきだよねっていうことができるんだけれども、うん、どっちもを出してくれないから、うん、次なる目標を立てることができなくて、ただただこう時間だけが今流れていっているみたいな、うん、なんか今そういう状況なんじゃないかなと思うんですね。だからもうずっとそういった状況ではね、人生というのは時間が限られているわけですから、うん、Choosing Your Path っていうカードで、自分の道を選ぶっていうカードで、もうお相手の方がね、まあ、選ぶのを待っていたらもうねキリがないということで、もういよいよね、もう自分で自分の進んでいく道っていうのをもう選ばなくちゃいけない時が来ているのかなっていうね、うん、なんか今そういう感覚になるような状況なんじゃないかなと思うんですね。うん、ただ大事なのはこのカードが伝えてくれているのは、もうねあなた様の人生なんだから、あなた様の意思でこれからの道を選んでいきなさいっていうメッセージのカードでもあるんですね。あなた様が自分の意思で選んだ道だったらば、All is possible ということで、全ては可能になるっていうカードが出ているので、誰かによって選ばれた道だとなかなかね、うん、可能なものも不可能になってしまうことはあるかもしれないけれども、自分の意思で選んだ道なんだったらば可能になっていくから、うん、だからお相手の方の決断とか選択を待つというよりかは、もうあなた様主導でね、うん、自分でどうしていくかっていうのをまずやっぱ先に決めていった方がいい。もちろんあなた様の理想はお相手の方のそのアンサーによってやっぱ決めていくっていうのが理想なのかもしれないけども、もうねそれだと時間がもったいないから、自分の意思でどうしていくかっていうのを決めていかなくちゃいけない、まあ、そういう局面に来ているっていうことなんですが、当のご本人さんが今熟考中のですね、決断っていうのが何なのかっていうことなんですが、一つはまあここですね、ファミリーっていうのが出ていて、家族というカードが出ております、うん、あなた様と家族になるという進路を選ぼうかなっていうのが、一つお相手の方の中で今ねこう悩んでいる選択肢の一つですね、うん、まあ、すぐに、まあ、なんでしょうかね、二人の間に子供を授かるっていうわけではなかったとしても、家族になるっていうのは、これ長く続いていく関係性ということですから、
あなた様との道を選ぶ、あなた様との人生を選ぶ、あなた様と家族になる、家庭を築く、まあ場合によっては結婚するとかね、うん、まあお二人の状況的には再婚ということの方もいるかもしれないけれども、うん、まあとにかくあなた様と家族になるという道を選ぶかどう、選ぶっていうのが一つお相手の方が今悩んでいらっしゃる決断のうちのまあ一つですね。でもう一つは何かっていうと、ここですね。ペンタクルの8っていうカードが、これ正位置になっています。うん。このカードには、真面目な取り組み、地道な努力っていうことであったり、トレーニングに励むとかですね、具体的な成果を上げるとか、可能性の目があるっていうことであったり、評価が高まるということで、ここにですね、なんかこう、まあ、金貨というかね、まあ、こう、財宝みたいなところがあって、それをね、こう、なんかこう、守るための、なんかこう、石の家みたいなのを作っているわけですけれども、お相手の方としてもう一つ悩んでいる選択肢っていうのが、うん。せっかく今まで自分自身が真面目に取り組んで、この得た、例えばまあ、先ほどもありましたけども、評価とか、ね、成果とか、今の実績とか、社会的地位、名声、名誉とかですね、今の立場とか、周りからの信頼とか、それこそ成績、成果とかですね、まあ成功ということもあるかもしれません。あと安定ですね。うん。それを守るかどうか。守るという道ですね。うん。ということは、ね、あなた様のこのね家族になるっていう道を選んだ時には、自分がこれまで頑張って手にしてきたものが損なわれてしまうというリスクがあるから、どうしようかなっていうことを悩んでるんだと思うんですね。あなた様との道を選んでも、この自分が頑張ってね今まで努力してきて手にしたものが例えば減らないんだったらば、これ何にも迷わないと思うんですね。でもここが減ってしまうっていう可能性があったり、もうこれが手にできなくなってしまうっていう可能性があるから、あなた様との道に行くか、今まで頑張ってね手にしてきたことを大事に守っていく、それをその時にはまあ自分一人の人生にはなっちゃうんだけれども、守っていく道かっていうのをどっちにしようかなっていうことを、今どっちの進路にね進もうかなっていうことを迷っていらっしゃるんですね。これはお相手の方にとってはとても選びがたい選択肢だからこそ、なかなか簡単には白黒っていうのをつけることができていないのかなとは思います。うん。だから別にお相手の方を擁護するわけではないですけれども、なかなかこう究極のね、選択に今迫られているから答えっていうのはすぐに出ないのかなと。思います。なんか曖昧な感じでね、引き伸ばして、あなた様と都合のいい関係になっていこうという魂胆ではないのかなとは思います。うん。で、次にこちらのカードですが、カップの3っていうカードですね。このカードが逆位置で、うん。このカードっていうのが逆位置になりますと、ですね。うん。そうですね。何かこう安らぎであったり穏やかな関係を望んでいるにもかかわらず、なかなかやっぱそれが手に入らないジレンマですね。まあ悩みを抱えているっていうことを表すカードですね。うん。ですから本当はまああなた様とはなんかこうね、今なんかこう自分が白黒をはっきりつけられないから、ちょっとこうねどんよりとした空気感が流れているのかもしれないけれども、本当はそんな空気感を作りたいんじゃなくて、あなた様と一緒に穏やかな状態であったり安らかなね関係っていうのを築きたいんだけれども、でももうそういうわけにはいかなくなってきているわけですね。もう決断をしなくちゃいけないところまで進んできているからこそ、決断について考えているんだけれども、なかなか選びがたい二択に迫られているから、どうしようかな、どっちに進もうかなっていうことをすごくね今熟考していらっしゃるっていうことですね。で、お相手の方としてもやっぱりどういう変化を迎えたいのかっていうのは、やっぱりここがね、50-50 だから、正直こう、50-50 なんですね。迎えたい変化も。一つは、ここですね、シャイニングスルーっていうカードが出ていて、輝き続けるっていうことで、まあそれこそ、あなた様とね、こう、ファミリーになるっていう道を選んで、人生を輝かせていきたい。もっとね、輝かせていきたい。曖昧な状態をはっきりさせて、今よりもあなた様との関係を輝かせていきたい。うん。もちろん、あなた様との道に選、ね、を選ぶことによって減ってしまうこともあるかもしれないけども、増えていくことももちろんあるわけですね。うん、だからその増えていくものを大事にして人生を輝かせていきたい。あなた様とのね、人生を輝かせていきたい。そういう変化を迎えたいっていう気持ちもあれば、
もっともっとね、今までこう頑張って手にしてきたことを守って、もっともっと成長していきたいっていう、まあこれは個人の人生を選んだ場合の変化ですね。うん。っていうのも出ていて、ペンタクルの3っていうカードですね。先ほどと同じくペンタクルのカードの中で、このペンタクルの3っていうカードが正位置の時には、進化、進歩っていうことを表すカードになります。ですから今まで以上にこう進化進歩していくっていうことから、昇級昇進っていうことであったり、名声を上げるっていうことであったり、ビジネス面、学業面での向上ですね、うん、活躍が増えるっていうことであったり、才能を発揮するとかですね、まあ評価を得ていくっていうことで、今まで頑張って努力して手にしてきたものを守って、さらなる上のステージに行きたいという変化、これもやっぱり捨てがたいんですね、お相手の方としては。せっかくそのために頑張ってきたから、うん、ただその、ね、個人の成長を選んだ場合には、もうあなた様とのね、うん、関係を諦めなければいけないところもあるから、あなた様との関係においてはちょっとこうね、うん、なかなか発展が起こせないという変化にはなってしまうんですが、それを好んで望むというかは、あなた様との関係がね、終わることを好んで望むというよりかは、やっぱ自分をもっと成長させたいっていう願望もやっぱ半分持っていらっしゃるんですね。輝いていきたいという気持ち半分、個人が成長していきたいという気持ち半分、うん、もちろん両立できれば理想なんだけれども、そうはいかない状況なんだと思います。で、ペンタクルの7っていうカードですね。これが逆位置で、うん、まあ、このカードが逆位置になった時の意味というのが、まあ、節目を迎えるっていうことを表すカードであったり、決心を固めるっていうことで、何かこうお相手の方の時には、まあ節目ですね、二人にとってのなんかこう節目の時ですね、には、まあせめてやっぱりこう決心を固めなくちゃいけないなっていうことで、まあその節目の時になんかこう決断ができるように今熟考していらっしゃるっていうところは出ているんですね。どっちの道を選ぶか、自分個人を研ぎ澄ましていく道なのか、あなた様との人生を歩んでいく道なのか、どっちをね、うん、進めていくべきか、うん、そこをですね、すごく今考えていらっしゃるので、まあ、お相手の方としては、まあ、お二人にとっての節目、あるいは、まあ、お相手の方自身の節目ですね、うん、の時に決心を固めようっていうふうには今お考えでいらっしゃるようで、まあ、この難しい二択で悩んでいるっていうことですね。ではですね、実際にお二人の関係で今後何か変化が起こるのかっていうことですね、こちらを見ていきたいと思います。はい、では見ていきましょう。今後お二人の関係に変化は起こるのかどうか。そうですね。まあ変化は起こるとは思います。うん。で、まあどういう変化かっていうところなんですが、ですね、まずここですね、今はね、そのあなた様に対して白黒をはっきりさせてくれていないというところがね、あるんじゃないかっていうふうにお伝えした通り、今のお相手の方っていうのはまだ、なんて言うんでしょうかね、あなた様との関係やあなた様に対して、どこかこう、まあ積極的ではなく、ちょっとこう消極的であったり、ちょっとこう奥手であったり、まあ受け身みたいなね、まあそういう、状況、まあ態度なんじゃないかなと思うんですね。ですが、そこからですね、このカード、エンジェル・オブ・ストレングスっていうカードは、ですね、力の天使というカードでして、このカードが持っているメッセージというのが、自発的、能動的、積極的っていうことを表すカードで、まあちょっと今はね、こう消極的であったり、まあ受け身なお相手の方が、お相手の方の方から自発的にあなた様に対して、例えばアクションを起こしてくれたり、まあ動いて、まあ決断をしてくれるってことももしかしたらあるかもしれないけれども、そういった自発的な行動が起こるような
変化を迎えていくっていうことは出ているんですね。ですが、このお相手の方が積極的になるときというのは、ここですね、シンプリシティというのが出ていて、まあシンプルにっていうカードになります。複雑であったり、なんかこう散漫としていた状況がすっきりとして、もうシンプルな状況になったときっていうのを表しています。で、今回の、まあ、ここまでのね、流れ的に、このシンプルな状況ですね、シンプルな状況になったからこそ、このね、ユニコーンが自由に駆け巡れるようになっているっていうことなんですけれども、このシンプルな状況になった時っていうのは、先ほどね、お相手の方が今までの努力で頑張って手にしてきたことを、これから守りつつ、ね、自分の納得のいくような進化、進歩を遂げられた後っていうのが、シンプルな状況になるんだと思うんですね。ただそのためにはある程度やっぱ時間っていうのはかかると思います。一日でなんかこうね、自分の納得いくような、それこそ数時間でね、自分の納得のいくような進化とか進歩とか昇級昇進とか名声を得るとか、なんていうんでしょうかね、そこまで人生っていうのはイージーじゃないと思うんですね。だからお相手の方が納得のいく、まあ、成長、進化、進歩っていうのを遂げてシンプルになり自由に動けるようになったら、あなた様に対して積極的に動いてくれるようにはなるんだけれども、まあ、もしくは積極的にあなた様との人生を進めてくれるようになるっていうこともあるとは思うんだけれども、ただそのためには時間がかかるっていうところを踏まえた上で、先ほどもお伝えしましたがね、君たちはどう生きるかみたいなね、某監督の映画ありましたけれども、あなたはどんな道を選ぶかっていうことがこれ大事になってくるということですね。理想はね、お相手の方がもうすぐにあなた様との関係を、まあ、選ぶっていうことを決断してくれるのが理想だと思います。ですが、お相手の方が動いてくれるようになるのは、自分の状況がシンプルになってから積極的に動いてくれる。そのためには時間がかかるかもしれないっていうところを踏まえて、ね、もうお相手の方にあなた様の人生を選ばせるのではなく、あなた様が自分のこれからの道、人生を選んでいくっていうことが大事なんですね。だから逆に言うと、お相手の方がシンプルな状況になれば、あなた様に対してのね、人生を積極的に進めてくれるだろうから、そこを待つのもよし、まあ時間がかかるんだったらば、やっぱ自分の人生プランとしてはもう動いていった方がいいのかなとかですね。そこをもう自分で決めていくっていうことが大事。なわけですね。で、フェイスっていうカードが出ています。信念っていうカードで、まあこれもですね、なんかこう空中ブランコをね、掴もうとしている通り、なんかやっぱこう掴みたかったことを掴む。信念ですね。今お相手の方と信念があるわけです。自分のこれまで頑張ってきたことを守りつつ、こういうふうな、将来、例えばこういうふうな姿になりたいなっていうね。その信念を持って、なんかこうね、掴みたいものを今掴もうとしていらっしゃるわけですね。それを掴めたときに、お相手の方との状況がシンプルになり、あなた様に対して積極的に動けるようになるっていうのが出ているので、お相手の方が何かこう掴みたいことを掴むのをね、応援しながら待ってあげるか、それとも自分自身で人生を切り開いていくか、もうこの選択っていうのを、実はあなた様もね、選択決断をしていかなくちゃいけない立場なんだよっていうことが出ているので、そう考えるとね、難しい二択になってくると思うんですね。なかなか選べないというところにもなってくると思うから、まあどこがこうちょっとね、まあ、なんでしょうかね。まあなかなかこう選べないお相手の方の気持ちっていうのもね、どこかこう理解できるかもしれないし、その理解が逆に言うとね、二人をこうもっとね、引き寄せるっていうことにもなるかもしれませんから、まあ一応変化は起こるっていうことではあるんだけれども、場合によっては時間はかかるっていうのが出ておりました。最後、ここのカードです。ナーチャーというカードですね。育む、育てるっていうカードです。まあ、このカードっていうのは自分自身のね、手をこう見ながらね、こう微笑んでる人がいる通り、やっぱりこれはですね、自己成長ということを表すカードになります。誰かを育むというよりかは、今あなた様は自分の成長、自己成長にまあ焦点を当てていきなさいっていうことを表すカードになります。あなた様の自己成長があなた様の選択肢を増やしたり、可能性を増やしたりですね、人生を切り開くっていうことにつながっていくから、自分を成長されればされるほど、
させればさせるほど、もっともっとね、見える世界がこれ変わってくるよっていうことを伝えてくれているカードでもありますから、うん、あなた様自身がね、もうなんかこう、例えば年齢とかね、うん、そういったものによって自分の成長を諦めかけているかもしれないけれども、いくつになっても人間というのは成長は可能なわけですから、自分を成長させていくっていうことを今ね、力を入れていくのがいいよっていうカードですので、参考にしていただければなと思います。はい。ということで、リーディングは以上となりますが、最後こちらについてお話ししていきます。今回のテーマです。いただいたご質問ですが、デート代はおごってくれるのに、それ以上は手を出してこない心理はっていうことでご質問いただきました。ご質問ありがとうございます。はい。まあ、これはですね、まあ、そのね、デートが一回きりというよりか、何回かやっぱデートに行っていて、毎回こうおごってくれるんだけども、それ以上のね、手は出してこないっていうことなんですが、まあ、おそらくね、その人にとっては、まあ、今の、ね、そのデートに行くような関係性っていうのが、まあ今一番ね、まあ心地よかったり、居心地がいいのかなと思うんですね。もちろんそれ以上先に進みたいという気持ちはあったとしても、なかなか今には自分には自信がなかったりだとか、まあちょっとね、今はこう恋愛ではなく、ちょっとこうデートをこう楽しみたいという気持ちもあると思うので、まあその関係に留めているっていうことですね。ですから、まあちょっとね、そのね、こうデートをしているような関係というのを、まあ全力でね、こう自分自身もこう楽しんでいけば、まあお相手の方もね、次に進みたいなっていうね、こう興味関心というのも出てくるとは思うので、まあそういった気持ちにしていくっていうことがね、先に進んでいくためには大事かなと思いますので、参考にしていただければなと思います。はい。ということで、B をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画少しでもお役に立てれば幸いです。はい。また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっておりましたが、何かね、特定の方とのお悩みであったり、まああとはですね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて、現在個人鑑定も行っておりますので、興味のある方は動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい。その他各種 SNS もやっておりまして、インスタ、TikTok、X ですね。こちらも概要欄に詳細記しておりますので、よかったらチェックしていただき、フォローもしていただけると嬉しいです。はい。それでは今回ですね、最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、それではですね、最後にこちらの Win or Lose というカードですね、もしくは C をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回のテーマですが、あの人が今熟考中のあなた様への決断とはというテーマで、お相手の方はあなた様に対してどんなね決断をすることを熟考していらっしゃるのかっていうのをですね、リーディングを通じて見ていきたいと思います。はい。それに際しまして、まずはですね、お相手の方とあなた様の現在の関係性、現状の関係性というところと、お相手の方が今熟考中のあなた様への決断がどういったもんなのか、そしてお相手の方はあなた様との関係でどんなね、変化を迎えたいと思っていらっしゃるのかっていうことと、今後お二人の関係はどう変化していくのかっていうことですね。こちらも見ていきたいと思います。はい。ではですね、まずはじめにですが、お相手の方はですね、あなた様の現在の状況、まあ、現在の関係性というところと、お相手の方が今熟考中のあなた様への決断、そして、ですね、お相手の方はあなた様との関係でどんなね、変化を迎えたいと思っていらっしゃるのか、こちらを見ていきたいと思います。
はい、ではですね、見ていくんですが、上のカードですね、こちらがお相手の方ですね、とあの様の現在の状況を表すカード、現在の関係性ですね。で、お相手の方が今熟考中のあの様への決断が何か、こちらがですね、お相手の方はあの様との関係でどんな変化を迎えたいと思っていらっしゃるかっていうカードです。では見ていきましょう。はい、ちょっとねこういったカードが出ている中で、そうですね、はい、熟考中ということですね。なるほど。なるほど。熟考中の決断っていうのは、あなた様との愛に挑むか、挑まないかっていうところで、どうしていくか。あなた様への愛への決着についての決断を、今非常にね、熟考していらっしゃるっていうところがあるようです。というのは、まあ、後ほどまた詳しく見ていくんですけれども、決断のところに愛を表す女帝のカードが出ています。愛を豊かに、愛に溢れた生活っていうことで、あなた様との愛に挑む。ということですね。愛を豊かにするっていう選択肢の中で、もう一つがトラベルっていうカードです。旅、旅行っていうことなんですけれども、なんかこう船旅にね、出ようとしている人がいますけれども、この船に乗っているのは一人ということで、あなた様との愛に挑まず、ね、一人旅ですね。に出ようとしているというものですね。ですから、あなた様との愛にどういった決着、結末をつけるのかっていうところの決断をですね、非常に悩んでいらっしゃるということですね。これ悩む、一人旅っていうのが選択肢に入っているっていうことは、何かそれなりのやっぱ事情があるんだと思うんですね。あなた様との恋っていうところに、やっぱりこう何かこう道の険しさっていうところがあったりだとか、場合によってはね、なかなかこう自分が挑んだところで自分が選ばれないんじゃないかっていうことであったりとかね。あとは愛に挑んだ結果、今の関係性さえもこう崩してしまうっていうところがあったりとかを考えると、挑まずに一人のままにいた方がいいのかなっていうところも考えちゃっていらっしゃるので、ちょっとねこのあたり見ていきたいと思います。はい、ではですね、まず上のカードからで、お二人の現在の状況というところの中に、まずここが出ました。オーバーカミングオブスタコーズっていうカードで、障害物を乗り越えるというカードです。今ですね、お二人の道を塞ぐ、行く手を塞ぐ、何かこう障害物に見舞われているっていうような状況なんじゃないかなと思います。何かこう障害物的な困難であったり、なんでしょうかね。障害であったり、なんかこう、出来事とかによってですね、二人の関係がなかなかこう、ちょっと進みたくても進めないっていう状況を作り出されてしまっているのかもしれません。ですが、この二人の行く手を阻む障害物というのは、このカードのメッセージが伝えてくれている通り、You can overcome anything ということで、あなたたちはどんなものでもね、乗り越えることができますよっていうことを表すカードなので、今ね、二人の道を塞いでいる障害物っていうのは乗り越えられる障害物なんだけれども、まだ当のお二人はその障害物を乗り越えられるっていうことに気づけていないのかもしれません。だから、ここで行く手を阻まれたなと、ここが二人の終着点なのかなとかね、なんかそういうふうに思っちゃったり、もうこんな障害がね、起こってしまったらもうこれ以上の進展は無理だとかね、ちょっとこう諦めモードになっているのかもしれません。が、このね、冷静に見れば、この障害物っていうのは乗り越えていくことができる。冷静に対処していけばね、乗り越えられる障害物だから、まだ諦めるポイントではないんだけれども、ちょっとね、今までこの障害物に阻まれるっていうことがなかったからかもしれないんだけれども、ちょっと衝撃度が強くて、ちょっと今二人の関係が立ち往生しているっていうことであったり、ここのカードですね。ワンドのキングっていうカード。これが逆位置になっています。
このカードがもともと正位置の時には理想の実現、理想の追求っていうことから、何かこう理想を実現していくために奮闘するっていうことを表すカードになります。ですがこれ逆位置になるとですね、現状を維持するのが困難になっているということで、まあ思いがけない邪魔が入ったり、先ほどありましたね、思いがけない邪魔が入ったり、困難な状況に陥ったがゆえに、今までのまあいわばスタンダードな状況さえも維持するのがちょっとこう困難になってきているということですね。まあそれはまあパニックであったり焦りであったりね、そういった感情も芽生えて、ああもうダメだダメだダメだみたいなね、なんかちょっとこう普通の状態さえも維持するっていうのが今困難な状況になってしまっている。そういう局面をね、今お二人としては迎えていらっしゃるんじゃないかなというのも出ておりました。で、次ですね、見ていくとこちらのカードです。ペンタクルの9っていうカードですね。ペンタクル9っていうカードなんですけれども、まあ、このカードっていうのが表している意味というのが、まあ、恵まれたパートナーシップっていうことであったり、豊かな恵みっていうことであったり、期待以上の成果ですね、幸せの絶頂を味わうということで、まあ、先ほどもお伝えした通り、今ね、お二人の道を防ぐ、なんでしょうかね、まあ、塞ぐ、まあ、障害物が今ね、登場してきたと思うんですね、出現してきたと。でもこれは乗り越えられる障害物だから乗り越えていくっていうことが大事なんですけども、それを乗り越えれたらですね、二人の関係に、まあいわば豊かな恵みが訪れたり、まあ幸運な展開が訪れたり、まあ期待以上の成果が受け取れて、幸せの絶頂を味わうことができるようになるから、だからこそ今こそね、冷静になって、このね、障害物をちゃんと分析し、どうやって乗り越えるかっていうのを考えて、適切な対処で乗り越えていけば、その先に幸せが待っているんだから、今訪れているね、二人の出来事、関係性に起こっている出来事、困難とか障害とか試練とか逆境ですね、それはね、二人を引き裂こうとして起こったものなんじゃなくて、二人の愛の力を試そうとして起こっていることなんですね。だからそれで、ああもうダメだってことで、サジを投げちゃダメだということですね。その訪れているその障害物の意味をちゃんと理解していくってことがまず大事な状況だよっていう中で、まあちょっとお相手の方がね、まあひよっているっていうとちょっとあれですけれども、まあ一人旅を考えているっていうことは、ちょっとこう障害物にちょっとメンタルがね、持ってかれているっていうところがあるのかもしれないですが、お相手の方がね、今熟考中の決断っていうことに関しては、何の決断かっていうと、あなた様との愛の決着に関する決断ですね、にはなるわけなんですが、まず一つ考えていらっしゃることとして、こちらのカードです。エンプレス、女帝位というカードが出ました。女帝位というのは愛とか愛情を表すカードになります。そのことから愛に満ちた生活ということであったり、愛に溢れた状態ということで、愛を交わし合いですね、まあ相思相愛とか両思いとしてですね、愛を交わし合い、将来性のある関係を築くっていうことを表すカードになります。ですから、あなた様との愛をね、まあ試練にも負けず、これからも深めていきたい。まだ愛し合う関係になっていないんだったらば、将来的に愛し合う関係になって、もっともっとね、二人の間に愛が満ちた生活を送れるようになっていきたい。だから、あなた様との愛をよりこう深めていくという進路ですね。道を選ぶということ。まあ決着としては、二人の恋愛的には、まあハッピーエンドの方ですね。で、もう一つっていうのは、まあ、バッドエンドというかは、サッドエンドですね。悲しい結末の方を、まあ、考えていらっしゃるところがあって、トラベルっていうカードですね。旅、旅行っていうカードが出ています。これは、一人で船に乗って、これからね、船旅に出かけようとしている通り、あなた様との愛を深めていくっていうことではなく、まあどこかこうね、あなた様との恋を諦めて、もう一人の旅に出ますみたいな感じでね。まああなた様との恋を選べずに、まあこう一人旅に出るかどうかっていうことですね。それも一応こう、なんだろうかな、選択肢には入ってしまっていて悩んでいらっしゃるわけですね。それはなぜかというと、この障害物っていうのがもう乗り越えられないかもしれない。本来乗り越えられるもんなんだけども、乗り越えられないかもしれないっていうふうに今思っちゃって、かなりメンタルが今やられているわけですね。だからもう今一人で旅に出るみたいな、ちょっと弱気な発想になっちゃってるわけだけれども、だからこれの解決策みたいなものを、あなた様がね、例えばお相手の方に対して、まあ、
提示できるものがあったらね、提示したり、まあちょっとプレゼンしていくってことはすごく大事だと思います。ね。この問題っていうのが、もしかしたらあなた様がメインで解決しなきゃいけない問題とかだったらば、いついつまでにこの問題を片付けるから、ね。うん。ちょっとこうね、自分を信用してほしいっていうようなことを説得していったりね。うん。例えば、あなた様が今、まあパートナーがいたり、まあ結婚相手とかね、まあ恋人がいらっしゃっていて、お相手の方がフリーだった場合、やっぱあなた様の、その、抱えているパートナーとの関係が二人の関係におけるこの障害物なんだったらば、やっぱあなた様がそこを先にクリアしていかないと、お相手の方もね、もう無理かもっていうふうに思っちゃって一人旅に出ちゃうわけだから、じゃあこのね、今、お相手の方も悩ませている問題をじゃあいついつまでに解決するからみたいな、そういうプレゼンですね。うん。もしあなた様がメインで片付けなくちゃいけない問題だったらば、そういった説明が必要だと思います。逆にお相手の方が、ね、メインで乗り越えていかなくちゃいけない、ね、なんでしょうかね、その障害物なんだったらば、うん、それをまあ手伝える形があれば手伝ってあげるっていうことで一緒に乗り越えていくっていうことですね。うん、そういったことをしていけばこっちの選択肢っていうのはまあ取らなくはなると思うので、まあこっちを選びたいという気持ちの方が強くなると思うので、うん、気持ちをね、愛を豊かにさせる方向に持っていけると思うんですが、今のところではちょっとこう障害物にちょっとね、結構ダメージを受けていらっしゃっていて、一人旅の方がいいのかなっていうふうに思っちゃっている中で、ワンドの3ですね。これ逆位置です。このカードが正位置の時っていうのは、実行に移すということで、何か行動を起こすとか、決断を下す。まあ、今回のテーマですね。決断を下すとかですね、勇気を持って一歩踏み出すと。いうことを表すんですが、逆位置になると、やっぱまだ勇気が出なくて、一歩踏み出せないとか、決断ができないとか、行動が起こせない。どっちもの決断、行動、ね、選択というのは今できない。うん。っていうことなので、うん、だからまあ非常に今、熟考していらっしゃるわけですね。まだ決断が固まっているわけではないんだけれども、思い浮かんでる二択としては、ハッピーエンドかサッドエンドですね。悲しい、サッドの方ですね。うん。をちょっとこう考えていらっしゃる。うん。で、お相手の方が迎えたい変化っていうのが、このハッピーエンドの方では、やっぱりここですね、見ていくと、運命の輪っていうカードが出ていて、まあ、運命の輪っていうことですから、運命っていうキーワードがありますので、あなた様とのやっぱ運命を共にしていくとか、ね、運命の歯車をこれね、動かしていくっていうことですね。だからこれからもどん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 ね、幸福な展開を迎えていったり、あなた様とのね、ストーリーをどんどん先に進めていくっていうことですね。あるいは今世ですね。まあ、前世と今世があった時に、今世はちゃんとあなた様と運命を共にしていくという流れを迎えていきたいとかね。うん。どんな人にもこう邪魔をされず、あなた様の運命を全うしていくっていうような、まあ変化というか、それをまあ迎えていきたいっていうことですね。これがこの愛を豊かにする方の考えている変化。もう一つの変化は、どうしてもやっぱこのね、障害物っていうのは乗り越えられないんだったらば、やっぱりもうね、あなた様との関係を諦めて、誰かとね、またくっついて生きていくではなく、もうそうなった時には、あなた様との運命が無理なんだったら、自分はもう天涯孤独で行くっていうような道も考えていらっしゃるようでして、ハーミット、隠者っていうカードが出ています。隠者というのは誰もいないところで、こう明かりを灯して一人でね、こう考え事をしていたり、過ごしているということで、うん、一人で過ごすっていうカードが、意味のカードになります。うん、まあ、あと孤独っていうことも表すんですが、うん。ですからもうあなた様との運命がもうダメだと、もう無理だと進められないっていう風になったら、じゃあ諦めて他の人とじゃなくて、もうそうなったらお相手の方に残されている選択肢はもう一人で生きていく。うん。自分一人で生きていく。孤独を抱えたまま生きていく。っていう風に考えてはいらっしゃるので、まあこっちは多分ね、取りたくない選択肢。迎えたくない方の変化だとは思うので、まあ、迎えたい方の変化はね、あなた様との運命を全うしていくっていうことだと思います。で、ここですね、into me, I see っていうのはですね、内観する。自分と向き合うってことですね。うん、自分の内側を見るっていうことで内観するっていうカードになります。うん、ですから、まあ、お相手の方としては、うん、内観ですね。
自分と今向き合って、誰かと相談するんじゃなくて、自分の、まあ、心の中にいるもう一人の自分とですね、相談してどっちの道を選ぶかっていうことを今すごく悩んでいらっしゃるので、やっぱりお相手の方にあなた様の愛をね、やっぱ選んでほしいと思います。あなた様の立場からすると、じゃあそのためにはこの障害物に対する対処法とか解決策っていうのをあなた様なりにもこう考えてみてね、まあ何か提案していくとか説得していくっていうことがすごく大事にはなってくるのかなと思うし、まあ一緒に解決策を見つけていくっていうのも大事だと思うし、一緒に解決策を見つけていく中でお相手の方をね、まあモチベーションアップさせるっていうことも大事になってくると思います。では次ですね、見ていくと、二人の関係に実際にね変化は起こるのかどうかっていうのをですね、最後見ていきたいと思います。はい、では見ていきます。お二人の関係に今後変化は起こるのかどうかっていうカードです。うん、なるほど。あのね、変化は起こるというか変化は起こせるというような結果が出ました。うん、なので、ちょっと見ていくんですが、まずここですね、見ていきます。フィニッシュはというスタートというカードで、やり始めたことを最後までやり通すっていうことを表すカードになっています。うん、でこのカードのメッセージとしても You've started something important and now it's time to complete it ということで、うん、今あなた様が始めているのは、まあ、あなた様も重要なことも始めていますと、そしてそれを今こそね、もうやり終える、コンプリートしていく、完結させていく時だよということが出ているんですね。ですから何か、何でしょうかね、あなた様自身がもう始めたことがあるんだったらば、なんかこうもう進み出したことがあるんだったらば、それを最後ね、ちゃんとゴールテープを切るところまでやり通していくっていうことが大事。うん。もしくはお相手の方にもね、スタートを切ったものがあるんだったらば、それをちゃんとゴールテープを切るっていうところまで走り抜けるように、あなた様は例えばね、まあ応援してあげたり、まあ場合によっては並走してあげたりね、うん。ね、まあマラソンとかで例えるならば、途中でへこたれそうな時にちょっと水分補給させてあげたりみたいなね、まあそういうこうケアとかサポートをしていって、フィニッシュっていうのを迎えることができれば、二人の関係に重要なアクションが起こるようになるよっていうのが出ています。アクション、行動ですね。うん、この行動っていうカードには、星にめがけて、なんかこう矢をね、放とうとしていますけども、星というのは希望とか理想とかですね、願いっていうことを表す象徴です。ですから、それをこうね、打ち落として手に入れるっていうことですから、理想を叶えるためのアクションが起こるようになる。でもそのね、アクションが起こるっていうのは、このやり始めたことを最後までやり通した後にこのアクションが起こるから、やり始めたことをやりっぱなしのまんまでフィニッシュしてない状況では、いつまで経ってもこのアクションは起こらないよっていうことを表すカードでもあるんですね。うん。失礼いたしました。まあそういったね、うん、ことがあるので、だから、ね、あなた様が、例えばこの障害物をメインにね、こう乗り越えていかなくちゃいけない立場だった時に、ね、それを乗り越えるためにもう始めたことっていうのは最後までやり通さないと、お相手の方もね、あなた様との関係を進めるためのアクションが起こせないから、その行動、あなた様が今待ち望んでくれている行動、あなた様が待ち望んでいるお相手の方からの行動は起こらないってことです。あなた様がやり通さないとね。うん。あるいは、ね、お相手の方がもう始めたことを最後までやり通すってことをしないと、あなた様が望んでいる行動っていうのもこれ起こってこないから、まずはこれをやり通させるっていうことをあなた様が援助していくっていうことですね。うん、だからこの本来も始まったことをちゃんとやり終えていけば、次なるステージに進むアクションが起こるから、このアクションを受けるためにここをやっていきなさいっていうことですね。だからここがフィニッシュを迎えない間はずっとこのインディシジョンのままだと、うん、
いうことで、これは優柔不断っていうカードになります。分かれ道の間でどっちの道に進もうかなっていうのをこう悩んでいる人がいてですね、ずっとこう選べないままこの分岐点にずっと立ちすくむっていうことですね。うん。だから例えばあなた様がね、もう初めてもう やり終えなければいけないことをやり終えない間はずっとお相手の方も優柔不断で答えを出してくれないってことですね。決まれば答えを出すという重要なアクションを起こしてくれるし、まあお相手の方がね、このやり終えなければいけないっていう立場なんだったら、それをやり終えればようやく迷いなくですね、道を選べるようになって、二人の関係が次に進んでいけるようになるっていうことだから、二人の関係には変化が起きるというよりか起こせるっていう状況だと思いますから、ここですね、うん、フィニッシュさせなければいけないのが誰なのか、うん、っていうところによってちょっと変わってはくるんだけれども、フィニッシュを迎えれば変化が起きるっていうことだと思いますので、まあ、参考にしていただければなと思います、うん、最後こちらのカードも見ていきます。 Win or Lose というカードですね。選択肢のカードになります、このカード、まあ、勝つか負けるかっていうカードで、まあ、決着をつける、問題の解決っていうことを表すカードになります。戦いに使っていた剣をもうね、ぐさっとね、地面にこう埋もれさせているということは、もう戦わなくていいような状況になったということから、決着がついたとか問題が解決したっていうことを表すカードになるので、今このカードが出たっていうことは、あなた様にもしかしたらね、もう解決するべき問題があったりだとか、決着をつけなければいけないことが今ね、もうあるんだと思います。その問題の解決とか物事の決着っていうのをつければ、事態は良い方向に向かっていくね、後ろからこう日が昇ろうとしていますように、うん、状況がやっぱ明るくなっていくから、もしね、この障害物っていうのもあなた様自身が解決決着させなければいけないんだったらば、まずはそれを解決決着させていく、うん、っていうことが重要だったり、まあそれ以外にもね、あなた様自身が何かこうね、もう早く片付けなくちゃいけないものがあるんだったらば、それを早急にね、うん、片付けていくということが、二人の恋の進展であったり、あなた様自身がね、明るい未来を迎えていくためにはもう必要なこと、ね、だということを伝えてくれているので、うん、まあ、このカードもですね、参考にしていただければなというふうに思います。はい。ということで、リーディングとしては以上となるんですが、最後ね、こちらについてお答えしていきたいと思います。今回もいただいたご質問についてお答えしていくんですが、今回いただいたご質問は、デート代は毎回おごってくれるのに、それ以上の手を出してこない心理はということでご質問いただきました。ご質問ありがとうございます。はい。まあこれはね、デートは1回だけっていうわけではなくて、まあ何度かね、デートをしていらっしゃる関係の中で、まあデート代をおごってくれるのに、それ以上ね、手を出してこないということですが、うん、まあそれはね、まあその人にとって、ですね、まあ今のそのデートをするという関係が、まあ居心地が良かったりね、うん、心地いいっていうところがあったりするのかなと。まあそれ以上先に進むっていうのはまだね、心の準備ができていなかったり、今はちょっと恋愛はいいやっていうね、そういう気分なだけなのかもしれないので、だから大事なのは、先に進むためにもですね、今のそのデートをするような関係性、それをね、ちょっと定義するのは難しいですけれども、まあデート、なんて言うんでしょうかね、デート仲間なのかデート友達なのかわかんないけれども、うん。その関係にね、不満を寄せるんじゃなくて、その関係を今全力で楽しんでいくということですね。全力で楽しんで、全力で楽しんでる姿を見せていくことで、お相手の方もその先に進もうかなっていう興味関心がやっぱこう出てくると思うので、うん、だからそこを全力で楽しめないと、なかなか先のね、進歩っていうのが起こりにくかったりするのかなと思うので、まあそこを全力で楽しんでいけば、まあ手を出すっていう言い方ちょっとあれですけれども、まあ次なのね、アクションを起こしてはくれるようになるのかなと思うので、参考にしていただければなと思います。はい、ということで最後 C をですね、お選びいただいた方お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。はい、また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっておりましたが、何かね、特定の方とのお悩みであったり、まああとはですね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて現在個人鑑定も行っているので、興味のある方は動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい、その他各種 SNS もやっておりまして、インスタ、TikTok、X ですね、こちらも概要欄に詳細記しておりますが、よかったらチェックしていただいて、フォローもしていただけると嬉しいです。はい、それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。